コード44、旧型強化人間についての紹介の依頼です。旧型の強化人間、ルビコン開発後期に生まれた技研の負の遺産。現在でも研究は進められていて、その歴史は古い。ルビコン星系内に残っている痕跡や、かつての研究の成果、量子ノーリオンから、それに関する情報を集めました。旧型強化人間って C パルスで知覚が強化されてる。けれど、その副作用で意識の発生周期も加速してしまう。そしてそれこそが C パルス変異波形との更新の条件だと仮説を立てました。ちょっと専門的な話も出てくるけど、できるだけ簡単に説明してっから、よかったら付き合ってね。強化人間って旧型と現行型に分けられるんだけど、今回は旧型の方にフォーカスするよ。コーラルって人間とは根本的に違う生き物。だけど、実は人間の脳のある部分と似てる。それはどうやって意識が生まれてるのかっていうソフトウェア的な部分。最初はハードウェアの話だけどね。一つ前のレポートで、コーラル粒子の情報動態としての特性が量子コンピューティングに応用されてるってお話したんだけど、実は人間の脳内ニューラルにも近い現象が起こってる。量子ノー理論。高度に抽象化された数式上で表現されている得意な仮説です。でも要するに、脳内のニューラルの量子論的な振る舞いから人間の意識とか自由意志ってどうやって生まれてるのって研究なの。旧型強化人間って多分この理論も応用して作られたんじゃないかなって思ってるんだ。まずは歴史と地位から確認してみましょう。強化人間が生まれたのはアイビスの日よりも前。長井教授の口述日記からC パルスを応用して作り始めたらしい。それでね、僕なりに強化人間の進化の歴史を地図みたいにまとめてみた。横軸が地球からルビコンの距離。縦軸が時間の流れ。スケールはだいたい50年くらい。まず右側にいるのが旧型の強化人間たち。本当は隠しておきたい技術だったはずなのに、いつの間にか世界外までバレちゃってるのはなんでなんだろうね。ツルダのような第一世代らがアイビスの日の生き残りだとする。彼らがルビコンから逃げ出して、その後実験体にされちゃったんじゃって考えると、彼が解専門だったのも納得がいく。つまり当時の研究者たちが強化人間の回収のために利用していたんじゃないかな。で、外部の組織が第一世代を研究、発展させたのが第二世代。ちなみにオキーフは第9世代の手術を受けてるけど、元は第2世代。もしかすると出身がルビコン星系だったのかもね。その後第3、第4世代と発展していく。この世代になるとルビコン周辺星系にも技術が広がってるみたいだね。というのは第4世代のイグワスがルビコンを利する7年前のウィシガン初対面時にすでに手術済みだったり、周辺星系で活動するスルだとキーホーハウンズとの交戦利益から推測できる。で、第3、第4世代が生まれたのは結構前だと思うんだけど、設備や技術的な問題でまだまだ現役みたい。むしろ第4世代がとても不安定だから、企業の後ろ盾がない個人が手術を受けるんだったら、第3世代が現実的な選択肢なんじゃないかな。左側には現行型の強化人間たち。こっちはコーラルを使わないで別の技術で強化されてる。その技術を独占しているのがアーキバスグループ。第7世代は初のコーラル代替技術ということもあって、手術成功率と性能ともに旧型と比べて大きな差はなかったみたい。だけど、第8世代からは UAE って呼ばれるくらい進化してて、旧型とはもう別物ってレベルだったんだって。この後、木星戦争の AC 運用の教訓を生かして、超過人間で構成されたベスパー部隊が編成されたんじゃないかな。部隊名にベスパー、つまり、宵の冥星である火星を介していて、
まだまだ地中の文化圏のセンスって感じだしね。その後、第9、第10世代と代を重ねるにつれ、安全性も向上していった。さて、まずは貴重な旧型強化人間のメンテナンス映像ログから、どのような部品で構成されているのか見ていこう。まずは一番大切なコーラル。微量ながら赤く発光している物質だそう。少しずつ投与されてるみたいだね。全身がパッキングされてる。頭部のカットの白い茎から低温であることがわかるから、全身を低温に保つための処理なのかもしれないね。脳の焼き付きを防ぐための処置なのかな。体には電極みたいなのがあちこちにくっついてる。それが滝川ハーモニック製のパルス装置から影響を受けてるのかな。さらにこのパルス装置は飛車の透明な管と繋がっている。おそらくこれは体全体の神経系に対する調整のために使われてるんじゃないだろうか。で、この体や EC から受けるパルス信号や脳内のコーラルをまとめて管理しているのが脳深部コーラル管理デバイスってやつ。ここでちょっと注意してほしいのが、普通のパルスと C パルスは別物だってこと。C パルスはざっくり言うと量子コンピューターの計算に使うパルスみたいな感じ。同時にすごく大量の情報を並列で処理できるの。春826の FCS にも採用されているような情報動態なんじゃないかな。確かに C パルスのスケールを人間の脳内ニューラルの量子論的な振る舞いと合わせることができれば、連用が可能だとは思うんだけど、ユニコーン2件の開発部門にはオラリスはいなかったのかいって話だ。ここで旧型強化人間の生体情報のモニタリング画面を見てほしい。心拍数や血圧と一緒にモニタリングされる C パルスアンプリチュード。直訳すると C パルスの波形の大きさなんだけど、量子論の文脈では確率振幅とも呼ばれることもある。この波形を見れば、熱産率が遅らず、正常に計算できているかチェックすることは可能です。逆に言えば、ノイズなどを原因として、C パルスが熱産率を起こすと、脳が焼き付き、命に関わることもある。だから、かなり大切な情報として、常にモニタリングされてるんだね。突然だけど、人間って本当に自由意志があるって信じてる？いきなりナイーブなことを聞いてしまったね。こっから先が本レポートのコアな話。意識のハードプロブレムといって、実は自由意志はないんじゃないかっていう学説も割と根強い。例えば葉っぱが川に流れてると、自由にふわふわ動いているように見える。けど、実はただ川の流れに従ってるだけ。それと同じで、僕たちの選択も、実は最初から決まったものに沿ってるだけかもしれないっていう考え方もあるんだ。なかなかショッキングな話だけど、脳の信号の動きも突き詰めて考えれば、ただの古典的な物理現象だからね。でも、それに量子論を軸にして反応したのが、ロジャー・ペンローズとハベロフっていうすごい学者さんたち。ちなみにペンローズさんは物理学で有名なホーキング博士のドキュメンタリー映画にも出演してる。友達というよりかはライバル的な感じかな。彼らの考えた量子脳理論は根拠が薄いとして受け入れられなかったんだけど、このルビコンの14課では正確なモデルとして利用できると思う。これの根拠となるのが第4世代強化人間に現れる精神的な不安定さ。まずはグラフをお見せしましょう。これは量子脳理論における意識の発生プロセス。横軸が時間で、縦軸が脳内の量子論的な振る舞いのエネルギー量。ここはかなり難しいんだけど、脳内ニューラルとコーラル量子のもつれ。すなわち、エンタングルした結果生まれる空間の歪みが、平行世界のように枝分かれしていって、どんどん大きくなっていく。このエネルギーのことね。このエネルギーがある式値を超えた時に突然ゼロになる。
この際にたくさんある可能性から一つの状態を選択する。この選択が意識であるというのが量子脳理論の主張。これには時間の流れが絶対に必要だから、コンピューターや数式では再現できない非計算的なもの。これが人間固有の自由意志だと僕は信じてる。注目してほしいのが、脳内ニューラルとコーラル粒子のもつれの数が増えれば増えるほど、このエネルギーがゼロになる周期、意識が発生する周期が高速化していくということ。これが副次的な効果として生まれた旧型の知覚超過なのかも。通常は500ミリ秒に1回の周期で意識が生まれて、何らかの意思決定をしている。二つ目のグラフのような集中している状態や、命の危機が差し迫っている状態では、さらにこの周期が速くなって対応するわけなんだけど、旧型強化人間は、このグラフでいう C の平成状態を常に保ってるんじゃないかな。でも当然デメリットもある。意識の発生スピードが上がりすぎると、今度は逆に意識がブツブツに切れちゃうの。だから、感情が不安定になったり、その限界が第4世代だったのかも。狭間の世代と言われている第5、第6世代は、さらにコーラルの投与量を増やした結果、人間らしい意識が消えちゃった。最後にもう一点、コーラルリリースに必要となる C パルス変異波形との更新に、旧型強化手術が必要とされてる。だけど、手術なしでも変異波形と更新できた人もいるんだよね。それがトルマヤン。このことについても、量子脳理論にて引用される仏教の経典からヒントを得ることができたんだ。なんと、仏教の経典には、一日に意識の瞬間が688万回もあるとか書かれてて、計算してみると、一つの瞬間が約13ミリ秒。これはさっきの話と矛盾しない。神秘画たちのような活発な脳内ニューラル活動があれば、旧型超過人間に類するような平成意識が起こるのかもしれない。というわけで、今回のお話のまとめです。旧型強化手術の副次的な効果として、人間の脳内ニューラルとコーラル粒子がもつれ、エンタングルした結果、意識が変性するほど高速化する。この状態であれば、C パルス変異波形と更新可能になるってこと。そのために必要な条件の細かいところが、量子脳理論で説明できる。ご意見批判何でももらえると嬉しいな。聞いてくれてありがとね。